みんなが稼いだお金を一旦ある一箇所に集中して、そこから山分けするみたいな、同じように分配されると。みんなで働く。そしてみんなで稼ぐ。それをみんなで平等に分配する。こんなパラダイスみたいな国家ができれば、こんな社会が到来すれば、みんな幸せになるじゃないか。だって、そんな、みんなが平等なんだから争う必要がないよね、ということが言われております。で、それを世界で真っ先に実践したのが、このレーニン。だからソ連は社会主義国家ですね。それを広めたのが、先頭に立ったのがこのレーニン。そして誕生したのがソ連。そしてこのソ連に倣って社会主義国家が誕生します。それが中国、または北朝鮮。